こんにちは。マーティーテンプルのヨシと言います。バイクチェックということなので、まずは僕自身の自己紹介させてください。ヨシと言います。人前で話すのが苦手なので、カメラだったらなんとかいけるかなと。で、僕の経歴は1995年ぐらいから約10年間ぐらいですね、アメリカ・ロサンゼルスで、バイクの仕事をしておりました。S&S のモーターを買い付けて、それで1台のバイクを作る、いわゆるコンプリートハーレーのメーカーに勤めておりました。で、最初マネージャーまでやってたんですけども、そこの業務というと、現地でのディーラーから、部品ね、SS も含めいろんなメーカーから買い付けて1台のバイクを作って、日本に輸出で輸入で、日本の車検を通るように、登録ですね、で販売という形の意識の業務をやってました。バイクを作る作業っていうのが基本にはなるんですが、一からというか何もない状態のところから1台のバイクを組み上げるっていうことなので、まず企画ですよね。で、どういう部品構成でいこうか、リーガルに登録していこうかっていう仕事をしてたんですけども、それなんで僕自身で組み上げたバイクっていうのは、現像する中でも100台以上は今でも日本にあると思います。で、そんな経歴を得て、プライベートブランドマッティテンプルというのを立ち上げて FXR を専門にビルドして、販売しております。早速紹介に行きたいんですけど、今回紹介するのは1990年、FXRS ですね。それをベースにした型になります。キャストホイールですね。9本のキャストホイールに、タコメーターついたタイプに、エンジンは何といっても信頼における S&S の、V111 を搭載したハイパフォーマンスな、バイクになります。S&S のエンジン何百台乗せたかわからないぐらい、僕触ってますけど、早速バイクチェックお願いします。はい、早速バイクチェックいってみたいと思います。全体的なフォルムとしては、純正の形を、結構キープして、制作しています。今流行りのクラブスタイル、前後かち上げの若干足つきの悪いスタイルとは裏腹に純正のスタイルを保ってですね、足つきよく、なおかつ、ライディングもよく、遠出も楽しく、そしてハイパフォーマンスエンジンでバカ速いという、ちょっとマニアックなバイクの中のちょっとさらにマニアック路線を攻めてみました。はい。まずペイントなんですけども、これ、ペイント全部し直してます。シルバー、ガンメタですね。ガンメタに塗って、90年の RS にこのガンメタという、セレクトはないんですけども、まず、純正っぽいような感じで、あえて純正にはない色で、セレクトして、で、このデカールはもちろん純正のものを、手に入れて、新しく貼りました。で、このカラーリングわかりますかね？この赤と、このクリーム色っていうんですかね。これに合わせてピンストも、調色して、全部やってます。ピンストペインターは、群馬県のティーズデザインという、昔からちょっと、昔って言っても本当に昔、もう20年前以上から、付き合いのある、老舗のペインターなんですけども、フォトロットやってる方なんかはね、よくご存知じゃないかなと思います。そのペインターは。昔からやってる方なんで、腕はいいですよね。見てください、このライン。綺麗に引いてます。これテープじゃないですよ。これピンストでやってますんでね。はい。はい。ではフロント周りからいきましょうか。まずはタイヤマラソンのウルトラ履いてますね。メツラーですね。これはコスパ的にも、デザイン的にも、好きな方なんで、全然走ってないんでね、水はバリありますけども。で、バレル研磨といって、特殊な研磨で、磨いた、純正の基本キャストホイールになります。これ手磨きのポリッシュなんかと違って全然くすんでこないんで、これ実際かけたのがもう3年ぐらい前で何の手入れもしてないんですけども、全然変わらないですね。これはすごく重宝してます。
で、FXR の年式ではないんですけども、その後期型ですね、ダイナとか90年代後半に使っている、後期型の、フォークに、これ見えないんですけども、中にエレステックのスプリング入れてるので、バネレートかなり上げてるんでね、これも全然乗り心地はいいですね。乗り心地も保ちつつパフォーマンスを上げてる状態です。で、キャリパーもその当時の4ピストンキャリパーですね。これ十分だと思います、これで。このセットアップ好きですね。で、フローティングローターですね。これも純正のよく使われたものですね。で、ヘッドライト、レンズは後期のものに変わっています。で、なんといってもこのライザー、かっこいいですよね。これ、スラッシンでしたっけこれ、確か。ブーステッドブラッドで買ったやつなんですけどね。これが、仕上げがポリッシュ、ナチュラルの、仕上げというのが販売されてて、それを若干ポリッシュかけてます。このツリーとかに合わせた、ちょうど合わせてる感じですよね。で、ハンドルバーが、これも機能的ですね。フライレーシングの、ここが少しファットになってる1インチじゃないやつなんで、合成もぎっちりしてますね。フライレーシングのアルミのハンドルバーです。ハイベンドですね。で、スイッチ類なんか純正です。で、マスターシリンダー、クラッチレバーなんかも純正です。これただ年式的に結構塗装が剥げたりなんだりしてるのが多いんで、これガンコート、後でかけてるんで、綺麗な状態で見て分かると思うんですけど、新品みたいな状態になってますんで、はい。はい。で、次はエンジン。なんといってもエンジンですね。存在感がいいですよね。これ S3S V111 といって、スクエアエンジンと呼んでます。ストローク 4.25、ボア 4.25、確かそうだったと思うんですけども、かなり加速感、トルクがあるのに、ロングライフですね。ストローカーなんかだとね、結構ね、ライフが短かったりもするんですけども、これも開けたら開けただけ前に進んでいくような、本当に調子のいいエンジンです。で、キャブレーターはこれ、三国の HSR40、これ5パイをつけてますね。少し大きめのパイをつけてるんで、ちょうどいいセットアップかなと思います。で、マフラー、これ定番のサンダーヘッダーですね。これもやっぱかっこいいですよね、取り回しが。で、ただそのサンダーヘッダーのちょっと弱点としてちょっと、長すぎてこれ暴れるんですよね。それなんで、ちょっとスポーティーに見せるために若干詰めてます。20センチぐらい詰めてるのかな。詰めて、なおかつ中のサイレンサーも爆音なんで、これ一回中のサイレンサーを、見えないかもしれないですけど、中のサイレンサーを、サイレントサイレンサーに入れ替えてるんで、程よいうるささというか、我慢できるうるささというか、になってますね。で、なんといってもマウントなんですけども、結構ショップによっていろいろやり方あるんですけど、やってる方いるんですけどね、多いのはこのミッションからリジットにとって、直接溶接して、やってる方なんか多いですよね。で、あとは、その、サンダーヘッダー付属になってるここの、クランプで長いなんか、ホームセンターで売ってるようなステーが付属になって、とてもかっこいいとは言えないんですけども、そういうのがついてて、そのまま乗ってる方もいらっしゃるかと思うんですけども、うちではこのペグのとこから、一番これ強い、ボルトが太い入ってるんで、ここから取って、で、なおかつ下をラバーマウントにしてます。よくスーパートラップなんかだとこういう仕様になってるんですけども、あえて、ラバーにすることによって、ここで振動を逃してるんで、どっかで割れるよっていうことは、今のところないですね。見受けられないですね。はい、今度はミドルセクションですね。ミッションも純正のそのままですね。セルモーターもそのままです。90年代でスプラインシャフトを使ってるんで、合成的にも結構いいかなと思ってもこのまま使っております。で、定番のネスのサイドカバーに、純正キャリパ
サスはプログレッシブのちょっと名前忘れたんですけども、メッキとビレットのサスですね。これもまあセットアップ的には、ね、メッキと合わせてちょうどいいかなと思います。まあオーリンズなんかもつけてもいいんでしょうけどね、まあ、もっと尺を勝ち上げてやりたいっていう方にはね、交換することもまあ可能かなと思います。で、あえてこのRS のストラトではなく今 RT のストラトをつけて、若干角度を変えてますね。 RS なんかだともうここからサスが出るような感じになってて、サス自体これ 11.5 インチだったと思うんですけども、それはちょっと下がりすぎるんでね、あえてこの RT のサスでまあギリギリぐらいまでちょっと上げてる状態になってます。にまあ後ろもフローティングローターの、ポリッシュのホイールですね。はい、B サイドです。こっちは特にお知らせするようなことはないんですけど、まあ、スイングアームも、そうだ、チェーンにしてますね。これも、公認取ってるんで、まあ、エンジンと同じ公認取ってるんで、90年は本当はベルトなんですけども、これ問題なく乗れるかと思います。で、この、まあ、純正のクロームのプライマリーカバーもね、これも結構いい状態で残ってたので、まあ、このまま使ってるのと、まあコイルはねそれなりの、イグニッションに合わせたコイルが入ってます。これ確かキーも純正だったよね。純正ですね。1本しかないですけどね。でガソリンコックは、ピンケルの入ってるんで、まあちょっと高いですけどね、これもね、まあかなり安定感はあると思います。でメーター周り、ガソリンフュエルゲージですね、これも生きてます。こんな感じで、はい。とメーター、タコメーターですね。これオリジナルマイルなんですけども、19,000マイルなんで、算数も僕苦手なんですが、おそらく3,500-600キロぐらいですかね。でエンジンは実際途中で乗せ替えてるんで、乗せ替えてからがおそらく5,000キロぐらいですね、今のところ。はい。で、シートなんです。これ、あえて純正のシート。これ、好きなんですよね。僕の、ショベルの FXR にもこれ、つけてるんですけども、ちょうどいいですよね。硬すぎず、柔らかすぎず、ロングにももってこい。まあ、カリカリに乗る方にはね、ちょっと柔らかすぎるのかなと思うんですけども、僕はこれ大好きで、あえて、このハイパフォーマンス、バイクに乗せてるこの純正シート、このマニアック感がそそられますね。はい、バイクチェックいかがだったでしょうか。こんな感じで、1990年 FXRS の紹介を終わりたいと思いますが、これ現在フォーセールになっております。撮影しているのは今日が2023年の4月後半です。もしご興味のある方は、僕インスタグラムやっておりますね。マーティーテンプル、どっかに出しておきますので、ご興味ある方は DM いただければお答えできると思います。費用的に、エンジンだけで、まあ、今円安っていうのもね兼ねてるんで、エンジン単体で買っても150万ぐらいはします。で実際あるバイクに乗せ替える費用っていうのも、まあ、ショップさんにもよるんでしょうけども、まあ、40、50万は硬いかなとかかってしまうかなと思います。でニューペイント、これもまあ40万ぐらいかかってます。で、高価な部品もつけてるので、バイクベース車含めてもまあ軽く400万は超えています。まあ、それを踏まえた上で、まあ、シリアスな方がいらっしゃいましたら DM いただければ、ご相談ご接させていただきますのでよろしくお願いします。ではありがとうございました。